Bato kog Manila ya. We are not yet boarding. Once again, we are not yet boarding. In preparation for boarding, we request lower a portion of our boarding pass and wait for roll numbers to be called. For smooth boarding.私の部屋に着きました。結構綺麗な部屋で大きいですね。キリンかな、キリンだと思うんです。めっちゃでかいまあいいね、いいね。一泊が5500ぐらいだと思うんですね、これは玄関で、これがミニバーみたいなものですね。でこれが部屋なんです。すごく綺麗、大きな部屋お、そうだ。あれどこ？トイレどこかな？トイレがわかんないですね。トイレどこ？ここトイレだっけ？トイレはここですねびっくりしました。トイレがないかと思ってた。ここだ。違う、トイレがないわけないですよねここが部屋です。おはようございます。今日は水曜日です起き上がったばかりです。だから目がちょっと真っ赤かですね昨夜チームメンバーの皆さんと一緒にハンバーガー食べに行ったんですけど、喋りすぎてちょっと遅くまで一緒に行ってましたで、シャワーしてその後は本を読んだんです。で本を読んでから寝ました。はい、多分何時ぐらいやったかな、1時ぐらいですね。で起きたのが5時なんです。4時間しか寝てない。わあ、私の脂肪が4時間しか寝てないんです。なんか自分の部屋じゃないから、寝れない私はいつもこんな感じです。皆さんはホテルとかで泊まったりするときにリラックスができていっぱい寝るんですか？私は実はですね、寝れないです自分の部屋じゃないのに慣れてなくて遅く寝て早く起きるタイプなんです。
でも明日はどうかな。明日はもう2日目なので多分もう少し寝れるかもしれないです。でも今は多分寝れないと思います。いっぱい寝ようとしても。はい、で6時になったらちょっと外行こうと思います。散歩して、その後はデオドラント買いに行くんですが、デオドラントってわかりますか？脇が、暑い時に脇が臭くなるんじゃないですか。その時に塗るやつ、そんな感じです。やばいですね。もうほんまにダメ。なのでそれを買いに行きます。今から準備して外に出ようと思います。やばいですね。都会で信号が多い。こんなに信号が多いところ初めて見ました。ちゃんとホテルに帰れたんですよ。今エレベーターなんですけど面白いことが面白いかな、イラつくかな、わかんないんですけど、帰ってきた時にホテルの近くにコンビニがあったんです。なんであんなので歩いてコンビニ探したんだろうな。実は私が泊まってるホテルの近くにミニストップがあったんです。じゃあやっと大きなやつ買ったのでシャワーして準備します。私が買ったのがお水とこれなんです。これが脇のやつですよ、デオドラント。はい、じゃあ今から朝ごはんを食べてシャワーして会社に行こうと思います。おはようございます。今日は3日目でちゃんとしたブログを撮れてないですね。はい、今から外に散歩しに行きたいと思います。外はとても綺麗なので毎朝散歩必須です。でれーん、プレゼントもらいましたよ。開けましょう。帰りのフライトがまだ6時40分なのでアップタウンモールに行きたいと思います。昨日からずっと探してたアップタウンモールやっと見つけました。あっちなんですね、あっち。BGC のブログを見るたびにいつもアップタウンモール見せてるので、私も一度行ってみたいなと思って来ました。これ探してました。この看板っていいんですか、アップタウンモールっていう名前。